最近多発している盗難事件が実に興味深いぞ。泥棒？ロンドンで？そんな恐ろしいことが？ありふれた盗難事件に見えたが、犯人は全員が何か超常的な力の影響を受けてやったと主張しているのだ。わかっとる。犯罪者どもが法の裁きを逃れるためなら、どんな奇妙な言い訳でも使うということもな。しかし今回の泥棒たちは全員が同じことを言っている。いわく悪魔に操られたと。この件を調査してはもらえんか。悪魔に取り憑かれたという悪党の一人は今まさに留置場にいる。その男から調べ始めるといいだろう。こいつは何を？その先の質屋に強盗に入った。悪魔にやらされたんだ。よく思い出せない。本当にわからない。今まで盗みなんて一度もしたことないのに。誰がそれをやらせた？思い出せるのは銀の時計が空中で揺れてたことだけだ。持ってたのは人間だったかも定かじゃない。その影みたいなやつが囁いてた。目だけが見えた。悪魔の目が。店の主人にも聞くとしよう。強盗について聞きたい。話って言われてもな。取られたのはほとんどが同じやつから買った品だ。大魔術師エンツィオ・カペリってイタリアから来た有名な奇術師だ。何週間か前質入れに来たのさ。借金でな。最後に質受けした客の住所を控えてある。真珠のネックレスだ。役に立つか？またかよ。その女を止めろ。待て。誰か泥棒だ。お前はさっき何か盗んで逃げただろ。頭がぼんやりして目の前で銀色のものが光ってたのを覚えてる。そしてベルの音が聞こえて気がついたらここに。調べに戻ろう。質屋の客を探さないと。今度は慌てずにやろう。
幽霊でも悪魔でもない大魔術師エンツィオ・カペリだな。君は大きな勘違いをしているな。そう思えてきただろう。はい、俺は勘違いをしています。は？待て、違うぞ。君は大きな勘違いをしている。そして今度はひどく疲れて力が抜けてきただろう。はい、とてもひどく疲れてきました。さて、君にも一仕事してもらおう。やりたくなってきただろう。まったく、まるで鶏だな。どうなってるんだ、ここは一体どこだ。盗みをやって逮捕されたのだ。面白いことをしたものだ。何も思い出せやしない。とにかくここから出してやろう。手を回して心神喪失で起訴はされないようにしておいた。さあ、鶏ちゃん、檻から出よう。